どうも霊夢です。良い子のみんな調子はどうよ。皆さんは人類史上最速物体は何だと思いますか？超音速旅客機コンコルドや NASA の超巨大ロケット SLS など様々な乗り物が考えられます。しかし実は人類史上で最速の物体は核実験で吹き飛ばされたマンホールなのです。一体何を言っているのか詳しく解説していきます。宇宙にもっと詳しくなりたい人はスペースチャンネルに登録して霊夢先生の生徒になろう。授業の最後にはグッドコメント賞も紹介しますので、ぜひ最後までご視聴いただければ嬉しいです。皆さんはマンハッタン計画をお聞きしたことはありますでしょうか？1940年代の第二次世界大戦中、ドイツが核爆弾を開発しているという情報をアメリカがキャッチします。戦況を一転させる可能性のある新たな軍事兵器の登場に焦ったアメリカは、各社を総動員し核爆弾の開発を開始しました。これをマンハッタン計画と言います。アメリカは3年の間に、なんと1000発以上の核爆弾を実験で起爆させています。しかし、核爆発によって舞い上がる放射線物質は非常に危険であるため、1950年代の後半には、その実験のほとんどは地下で行われました。そして1957年にネバダ核実験場で実施されたグアムボム作戦は最大規模かつ最長の核実験です。地下の核爆発で発生する爆風を封じ込めるために152メートルの縦穴に核爆弾を設置しました。そして重さ900キロ直径 1.2 メートル厚さ10センチメートルほどのマンホールを溶接することで蓋をしたのです。しかし起爆してから数ミリ秒でマンホールは爆風で吹き飛ばされ、縦穴からはキノコ雲が立ち上りました。その後科学者は衝撃波の伝わる時間を計算したところ、31ミリ秒であったとのことです。衝撃波は下へ反射されますが蓋は吹き飛ばされてしまいます。その計算に興味を持った上官は吹き飛ばされた蓋の速度を科学者へ質問しました。科学者としては蓋の速度は実験に重要ではないと伝えましたが、上官はあまりにも蓋の速度にこだわり続け何度も尋ねたとのことです。科学者はコンマ消し計算したところ、地球からの脱出速度の約6倍まで加速されるという推定を行いました。脱出速度とは物体が地球の引力を振り切って宇宙へ脱出できる速度のことです。この計算結果に大喜びした上官は、次の爆破実験でハイスピードカメラを設置し、蓋の速度の測定を試みます。実験の目的とは全く関係のない部分でも、好奇心から探求していくのは研究者にとって必要な資質かもしれません。そして、爆発実験を実施した後、カメラの計測データを解析しました。すると、なんと蓋はたった1フレームしか映っておらず、直接速度を計測できなかったのです。しかしその後の計算から、蓋の速度は時速約20万 km であったと推定されました。これは、地球脱出速度の5倍に到達しています。ちなみに、新幹線の速度は時速約 300km、航空機でも時速約 1000km であり、このマンホールとは全く比較対象になりません。地球を高速で周回している国際宇宙ステーションでさ、時速 2.8 万 km の速度ですので、マンホールは桁違いのスピードであることがわかると思います。マンホールは全く意図せず、人類史上最速の物体となったのです。そして、実験終了後、このマンホールはどこかで見つかることが期待されていましたが、最後まで地球上で発見されることはありませんでした。人類が初めて人工衛星を打ち上げたのは1957年10月のソ連のスプートニク1号です。このプラムボム作戦は奇しくもスプートニク1号が打ち上がる少し前の1957年7月に実験が実施されています。もしかすると吹き飛ばされたマンホールは人類史上最速の称号に加え、宇宙に史上初めて到達した人工物だったかもしれません。一方で科学者の間では、それだけの速度で吹き飛んだとすると、大気圏での断熱圧縮により蒸発してしまうとも考えられています。果たして人類史上最速の物体は何なのか、
ぜひあなたのご意見も教えてください。それでは、グッドコメント賞の紹介です。先日のデトネーションエンジンに関する授業からです。ヤマトタットさんからで、まだ新しい推進方式があったのですね。スラムエンジンが実用化すれば、宇宙開発ロケットは頂点に達すると思ってた。とコメントです。実は、現在実用化されているロケットエンジン以外にも、実に様々なタイプが考案されています。マッハ25にも到達できると言われている、エアロスパイクエンジン、そして原子力を利用した、核パルスエンジンなど、実用化には至っていませんが、地上で開発されたものも多く存在しています。少し SF 的なエンジンで言いますと、燃料を必要としない EM ドライブや、ヘイカルエンジンなど、本当に実現できるの。と疑われるようなアイデアも出てきています。ぜひ視聴者の皆さんからも、お気に入りのエンジンがございましたらコメント待ってます。それでは、本日の授業はここまで。ご視聴くださりありがとうございました。応援いただける方はチャンネル登録、メンバーシップ登録、スーパーサンクスをお願いします。それではまた、次の動画でお会いしましょう。アディオス。